ゃねえか。俺は強くならなきゃいけない。俺の分かっております。頼んだぞ。さあエルウィン、そろそろ現在メインロープのよし、おしまいにしてやるぜ。おらてやこの野郎。かの者の傷を癒したまえ。謙遜は怠らん。一撃カゴかの者を守りたまえ。
者たちを癒したまえ。やはり俺一人じゃ無理か。小崎、作戦は失敗だ。撤退する。レスター、さすがだな。これでよかったんだ。だが、俺がわからない。帝国についてみたものの、己がだけどよ、帝国と、その前に、変な入り口を見つけたんだが、実はさっき、変な入り口を見つけたんだ。何か帝国のためになるものがあるかもしれない。どうだいエルヴィン。入ってみよう。オイラのこと見直した。ラングリッサーを求め移動する帝国軍たちだが、吊り橋のそばで隠された入り口を発